のエミネ。16番岩谷美優。20番金井ほのか。21番岩影あかり。続きましてエントリーナンバー22番鈴木瑞希。エントリーナンバー25番松下優斗。エントリーナンバー26番高倉理子。エントリーナンバー27番小林大和。28番吉野圭介。
さゆり、エントリーナンバー41番安岡さら、42番西山すい、それではまずアマチュア部門の受賞者を発表したいと思いますので、アマチュア部門の皆様どうぞステージにお上がりください。受賞者を発表いたします。玉ひね1第3位201ポイント、8番シュノン、どうぞ前へお進みください。先生からオリジナルラップが贈られます。ステージ中央の方でお願いします。Go to the center stage, please. Thank you. オリジナルラップが贈られます。おめでとうございます。
1ポイント。7番稲葉千秋、このステージ中央へお越しください。オリジナルカップが贈られます。おめでとうございます。それでは続きまして、玉ひね2、第3位は240ポイント、10番海のエミネ。ステージ中央の方にお越しください。オリジナルカップが贈られます。おめでとうございます。続きまして第2位、244ポイント、22番鈴木瑞希、どうぞステージ中央へ。オリジナルカップが贈られます。おめでとうございます。それでは第1位の発表です。252ポイント、21番岩立あかり。ステージ中央へどうぞ。オリジナルカップが贈られます。おめでとうございます。Congratulations。それでは続きまして、タマロアの発表です。第2位、229ポイント、27番小林大和。ステージ中央へどうぞ。オリジナルカップが贈られます。ちょっと身長差がありますけど、記念撮影を行っていきたいと思います。先生、ありがとうございます。おめでとうございます。Congratulations。そしてタマロは第1位、237ポイント、28番吉野圭介。オリジナルカップが贈られます。おめでとうございます。Congratulations。それでは皆様、アマチュアの出演者の皆様に大きな拍手をお送りください。ありがとうございます。それではどうぞ皆
安岡沙羅。おめでとうございます。オリジナルカップが贈られます。どうぞ大きな拍手をお願いいたします。第2位、245ポイント、エントリーナンバー36番、吉田萌衣。おめでとうございます。オリジナルカップが贈られます。どうぞ大きな拍手をお送りください。玉ひねり第1位、252ポイント、エントリーナンバー39番、高木さゆり。おめでとうございます。どうぞ大きな拍手をお送りください。オリジナルカップが贈られました。続いてタマロアの発表です。第3位、218ポイント、エントリーナンバー43番、佐藤弘乃。おめでとうございます。どうぞ真ん中にお進みください。いい笑顔ですね。オリジナルカップを贈られました。大きな拍手をお願いいたします。第2位、249ポイント、エントリーナンバー44番、北島詩。おめでとうございます。オリジナルカップが贈られます。どうぞ大きな拍手をお送りください。おめでとう。タマロア第1位、254ポイント、エントリーナンバー45番、大春巻。おめでとうございます。オリジナルカップが贈られました。どうぞ大きな拍手をお送りください。以上をもちましてプロフェッショナル部門の授賞式を終わります。この後は続きまして特別賞を発表したいと思います。それではアマチュアの皆様ももう一度ステージの方にお上がりください。アマチュアプロフェッショナル両方から特別賞を贈りますので、少し狭いところだと思いますが、仲良く並んで名前を呼ばれたら前の方にお進みくださいね。それでは参りましょう。まずはベストコスチューム賞、ベストコスチューム賞の衣装と着こなしが素晴らしかった方に贈られます。衣装の特徴によってトラディショナル、ATRA、モアナに分けて表彰します。まず表彰されるのは伝統的な衣装に仕上がった方に贈られるベストコスチュームトラディショナル。エントリーナンバー16番、岩谷優。どうぞステージ中央へお願いします。オリジナルバッグとネックレスが贈られます。おめでとうございます。続きまして川花や植物を美しく仕上げた方に贈られるベストコスチューム ATRA。 エントリーナンバー7番、稲葉千秋。お
トコスチュームモアナ、エントリーナンバー33番夏木聖乃。美しいと評価された方に贈られるモストビューティフル賞の発表です。エントリーナンバー22番鈴木瑞希。オリジナルバッグとネックレスが贈られます。どうぞ大きな拍手をお送りください。モストエナジティック賞を発表いたします。モストエナジティック賞は最もパワフルな踊りを披露した方に贈られます。エントリーナンバー36番吉田萌オリジナルバッグとネックレスが贈られます。おめでとうございます。どうぞ大きな拍手をお願いいたします。続きまして、握手が最も大きかった方に贈られる B ポーズチョイス賞の発表です。B ポーズチョイス賞。エントリーナンバー27番小林山本。どうぞ中央にお願いします。オリジナルバッグとネックレスが贈られますよ。おめでとうございます。さあ、最後の特別賞になりました。小倉ニーズチョイス賞の発表となります。小倉ニーズチョイス賞は本大会の主催、小倉に本会より贈られる特別賞です。エントリーナンバー41番安岡沙羅。おめでとうございます。オリジナルバッグとネックレスを贈られます。どうぞ。おめでとうございます。どうぞ皆様、特別賞を受賞された皆さんに今一度大きな拍手をお送りください。おめでとうございます。さあ、まだですよ。それではオーバーオールの発表と移りたいと思います。子供の部ソロ部門オーバーオールタマロア254ポイント、45番大春巻。どうぞステージ中央へ。おめでとうございます。あとはフラサプライズ様よりギフト券、アイロン様よりネックレス、第1弾ドールが贈られます。
ではちょうど今の気持ちだけちょっと聞いていいですか？嬉しいです。大丈夫？あと先生とか親方に感謝をよろしくです。はい、ありがとうございます。赤野先生、おめでとうございます。それでは最後になりましたオーバーオール玉ひねを発表いたします。252ポイント、エントリーナンバー39番佐々木さゆり、おめでとうございます。どうぞステージ中央にお進みください。アロハフラ桜井様よりギフト券、タイロン様よりイヤーリング、タッチアウトオールが贈られます。じゃあ行きます。はい、もう一枚行きます。はい、OK です。はい、おめでとうございます。改めまして、そしてちょっと物を一旦置いてから喜びの舞をお願いしたいと思います。他にもありますか？何か感謝したい人とか。ハラウの先生とか親の人とか感謝したいです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございますので、マイクの拍手をお送りください。さあ、それではここで本大会の主催者であります奥谷半田より皆様にお礼のご挨拶がございます。本日はたくさんの方にお越しいただきありがとうございます。来年7月28日、Tata'ura'a Ori Tahiti Japan 2024年が来て決定しました。さらに3月24日、インターナショナルグランドチャンピオンシップがあります。はい、ということで2024年3月に行われますインターナショナルグランドチャンピオンシップは世界各所のタイプシャンダンスコンペティションで1位を受賞された方のみで行われるチャンピオンシップ決定戦です。エントリー開始は9月1日からなので間もなくです。皆様のご参加もお待ちしております。来年またお会いしましょう。マルルロワ来年のTakahiroオリタヒテジャパンは13回目を迎えます。今お話にありました2024年7月28日日曜日、渋谷区の桜モールで開催いたします。こちら皆様もぜひエントリーしていただいて、また来年も楽しみにしていただきたいと思います。そしてまた先ほどねお話ありました3月24日、来年の3月24日にはTata'ura'a初のチャンピオンシップ決定戦インターナショナルグランドチャンピオンシップが開催されます。重ねてのご案内ですが、こちらは9月1日よりエントリー受付開始です。合わせてお楽しみに。それでは本日の出場者の